さんこんばんは。さあこちらはですね、生後1週間のボーでございます。はい、ちょっと YouTube の中ではボーというあだ名で、これからやっていこうかなと思っています。いやほんまね、お惣菜やったりとか男の子よりか女の子とかの方がミルクを吸う力が弱いみたいで、やっぱり授乳とかミルクの時間って長くかかりますよね。ボーも最初の頃ほんま 30cc 飲むのに1時間弱ぐらいよくかかってて、まあ長かったです。すいません、もう常に眠たいわ。まあ、その他にもねやることいっぱいあるし、っていうか自分がねご飯食べたりシャワーをしたり犬のお世話したりお家のことをやったり、結局寝れないですよね。それでも自分の時間が欲しいということで、ボーが寝た間に私は何をしているかと言いますと、入院中習ったように、そう真面目にねこのノートにいろいろ書き込んでました。いやでもね、妊婦中って一日一日がむちゃくちゃ時間経つの遅く感じたのに、生まれてからはほんまに一日ってあっという間に過ぎる。なのでこういう風にメモを書いといてよかったなって思うことたくさんありました。なんか記憶力も欠けていくのか、あんま覚えれないんですよね。でもメモをしてると、あ、この時ってボーはこんな感じで成長してたんやっていうのを今でも見返すとすでに楽しいので、数年後とか見たらもっと楽しいやろうなと思います。はい、そしてこれはですね、例の出産動画の編集中でございます。小さく映ってるこのパソコンの画面を見ると、見てくれた人は、あのシーンの編集中かっていうの分かってくれはるかな。いやほんまこれ動物園のゴリラよマジで。こんな姿 YouTube に載せてるってやばいよな。いつかボーに嫌われそう。いやでもこれがリアルですよ。そんなね毎日キラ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 してられへん。インスタはねちょっとでもキラつきたいなと思って、色合いも鮮やかに加工もして綺麗な感じでは一応アップしてるんですけど、まあでも YouTube 見ていただいたらすぐ分かりますよね、あれは偽物やって。そう、現実はこっちですもん。 YouTube ではリアルをお届けしようと思っております。まあ、言うてインスタライブとかはね結構こんな感じの空気感でいつもお届けしてるので、まあ、定期的にやってるわけではないですが、たまにやってるので、見つけた方はぜひ遊びに来てください。いやーちっちゃいな。今はねボーはもう4ヶ月に入りまして、ムッチムチのプニプニになって赤ちゃんらしいんですが、こん時はまだカリカリ、お肉が全然ないし、いやー足もちっちゃい。赤ちゃんの足ってなんでこんな可愛いんやろか。指とか爪とかのちっちゃさにもう萌え萌えキュンでございます。え、もう死後かな。本当にね全てが新鮮で、ちょっと笑ったりちょっと赤ちゃんがあくびしたりするだけで家族中がうわーって感じでね、実家大盛り上がりでした。その里帰り中にぎやかやったな。
この体勢赤ちゃんっぽいですよね。なんかお腹の中におるときこんな体勢してたんかなって思うような、この体の柔らかさ、 ET みたいな。隕石界ね、痛かったね。でも耐えれるぐらいやった。これから妊娠控えられてる皆さん、あんまり隕石界のことビビらんでもいけるかも。うちも大概の痛がりとビビりなんですけど、まあいけたもんね、大丈夫。おまけ、ベッドサイドにはミルクセットとおむつ替えのセットを常に置いてました。ミルクセットなんですが、搾乳器と哺乳瓶を 3、4本、あと魔法瓶の中にお湯とお水をそれぞれ入れてます。で、黒いコップなんですけど、これは哺乳瓶のミルクを熱く作りすぎちゃった時に、ここに水を入れて哺乳瓶をポンと入れて冷ます用のコップです。そしてお口を拭くためのガーゼ、授乳の時間を書き込むノートを置いてます。そしておむつセットなんですが、蓋付きのゴミ箱、これは100均で買ったもので、白いのはお尻拭きが入ってるんですけど、これ無印で買ったけどめっちゃ使いやすくておすすめです。で、ティッシュを置いてるんですが、これは男の子なのでおしっこをよく飛ばされることがあって、あのおむつ替えをしてる時にティッシュを 1、2枚あのおちんちの上にポンと置いて飛ばされないように対策をしてました。で、黄色の水筒は夜中私が喉乾いた時に飲む用のお水が入っています。以上、今日も最後まで見ていただきありがとうございました。またよかったらぜひ遊びに来てください。お待ちしてます。